1億2000万の釣り基地の皆さん、どうもモロです。今日は秋安とハラシーと一緒に南アルプスに来ています。それでは行ってみましょう。今日使うのはアペンドボームライフのこのカラーでやっていきます。ヒット。ごめんごめん。かわいいわ。バイバイ。今度7レースでやっていきます。惜しかったですね。ここにいますね。
ヒット。おお、元気いいですね。干渉王もいる。バイバーイ。結構水量的には今日出てますね。あ、いましたね。かわいいサイズ。ヒット。さあ、リリースします。お腹すごいオレンジですね。
いい罠ですね。